アート展は来月3日からの障害者週間に合わせ、障害者への理解を深めてもらおうと佐賀市が毎年開いているものです。県立盲学校と佐賀大学教育学部附属特別支援学校に通う児童生徒が制作した作品48点が展示されています。こちらは体育祭の思い出を振り返り、徒競走でのスタートの合図とともに走り出す瞬間を紙粘土で表現した作品です。会場には来場者が感想を書くスペースもあり、寄せられた感想は学校へ届けられるということです。アート展は来月10日まで佐賀市役所1階の市民ホールで開かれています。